秋田の、食材といえばですね、もう皆様のご承知の通り、あのハタハタが一番、秋田県でもそれから全国的にも有名な食材ではありますが、それに次ぐ、漁獲量を誇っている鮭の食材をですね、今回取り上げさせていただいて、全国、北海道から沖縄までの発売を行う、ことによってですね、秋田県の、食材の、アピールを、我々のローソンの店頭で行って、ぜひともですね、地産外消というその言葉を、具現化した商品で、秋田県の素晴らしい良い食材というものを全国に広げたいという形で今回の開発をさせていただいて、今回が12作品目の、商品になりまして、秋田県男鹿産の鮭、を使った、をメイン商材として、作っております。でその他ですね、県産の食材、それから、しょっつるを使用してですね、炊き込んだ野菜等々のおかずをふんだんに盛り込んで、商品化をして、2つ目がおにぎりですね、こちらも秋田県男鹿産の鮭を使いまして、いぶり風大根を一緒に、その中に混ぜ込んで食感のアクセントとしております。こちら手巻き寿司になりますが、こちら、秋田県産の鮭、とですね、まあ、北海道産のイクラということで非常に相性の良い2つの食材を手巻き寿司の具材として、中に詰めまして、3品の発売ということで、今回の商品となっております。